まっすぐ打つっていう練習をね、はい、難しいですよね。おお、ゆきひらりさんのゴルフ SOS よよ、はい、今回はですね、はい、ショートパットです。ショートパット、はい、どうですか、いつもショートパット。いや、私はロングパットより、うん、はい、やっぱりショートパットの方が緊張するタイプなので、ね、短いやつ、はい、短いのでこう入れなきゃって力んでしまうんですけど、うんうん、こうプロにコツを教えていただいて、はい、得意って言えるように頑張りたいと思います。そうですね、はい、不安なくね、打っていただけるように、うん、はい、基本をしっかりお教えしますので、うん、はい、楽しみにしてください。お願いします。ショートパット、うん、こんな感じになります、はい、距離的にはねこのぐらいです、うん、はい、で、ショートパットといえどもですね、はい、やっぱり多少なりともこう傾斜をしておりますので、うん、なかなかまっすぐなラインっていうのはないと思うんですよね、はいはい、うん、ただ、ショートパットのね、うん、あの短いところでスライスとかフックを読み切って入れる、読み通りに曲げて入れるっていうのは難しいので、うん、はいはい、カップの真ん中に打つ技術がもしあったらですね、はいはい、多少フックしてもスライスしても、うん、カップの端から入ってくれますので、はい、真ん中から入れる練習が大事です。なるほど、はい、なのでこれ見てください、はい、ティーを立ててみました、はいはい、この間ですね、はい、これがねあのカップの真ん中になりますので、うんうん、ここティーに当たらないように通す練習、はい、おー、はい、なかなか狭そうに見えますけども、はい、難しそうですね、はい、ちょっとやってみましょうか、はいはい、この間をくぐらせるのに、あ、はい、難しいですよね。難しいです、はい、で打ち方なんですけども、うん、やはり肩がですね、うん、こう横にこう動いちゃってるんですね、はい、これを縦に動かす、はいはい、やっぱり右に向く、ね、癖があるんですかね。癖がありますね。バックスイングでこう開いてしまう癖があるんですね、うん、はいはい、なるべくこうまっすぐですね、こう開かないでまっすぐ上げるように上げてください、はいはい、いい感じですね、はいはいはい、おー、はい、こんな感じですね、はいはい、あえて厳しめに真ん中から入れるっていう練習することで、うん、はい、実際ラウンド中にねこう多少曲がるラインでも気楽に打てるようになるという練習法になりますね、はいはい、あとはですねパターのヘッドを開いたり閉じたりしないように、うん、肩でねこう横回転や縦回転にするんですけども、はい、それがねできてるかどうかご自宅でできる方法っていうのも今からお教えします、はい、あ、気になります。これご自宅の、室内だとして、はいはい、これ目地、フローリングの目地とかあるじゃないですか、はい、これに沿ってまっすぐ構えていただいて、はい、で、バックスイングした時にこの目地通りにフェースの面がなること、はい、これがこうなって、でこのままこう当たると右にボールが行っちゃうので、はい、バックスイングの時も目地通り、はい、でフォロースルーの時も目地通りですね、うん、はい、こうフェース面を意識して打つ感じはすごくわかります。はい、まあ打ってもいいですし、うん、素振りだけでもね、うん、ご自宅で毎日5分だけとかやっていただくと上達していきます、はいはいはい、ショートパットねレッスンしましたけども、はい、いかがでしたか。はい、あのショートパットの練習で、うん、このティーとティーの間を通してまっすぐ打つっていう練習と、はい、まあ、あとはプロに教えていただいたこの自宅でねフローリングの目地にフェース面を合わせて、はい、まっすぐ打つっていう練習をね日頃から実践して、はい、こうショートパットもうまく打てるようにしていきたいと思います。はい、ね、ショートパットはやっぱり毎日コツコツ、ね、はい、少しずつです、はい、ね、あの門狭かったんでね、はい、ちょっとこう厳しいかなと思いましたけども、うん、これを習得することでラウンドは楽できますので、はいはい、頑張っていきましょう、はいはい、次回はですね、はい、グリーンの傾斜ですね、うん、このフックラインスライスライン上り下りこの読み方、はい、これをお教えしてピタッと寄せる方法を、レッスンしたいと思います。おお、はい、楽しみです。はい、頑張っていきましょう、はいはい、プロラインを意識しつつ、はい、で左がすごい上がってるように上がってますよね、うん。